皆さん、こんにちは。ブロガーの笠子です。なんとですね、ビッグカメラ池袋東口カメラ館が2021年1月11日をもって、閉館するということなんですね。まあコロナの影響もあるんでしょうけれども、それよりも何よりもやっぱりカメラを買うのかっていう問題ですね。私、まあカメラマンとして仕事してまして、まあこういうですね、ごっついカメラ持ってます。もう本体だけで30-40万して、レンズだけで10万とか20万とかするぐらいのものですけれども、ね、フィルムカメラ時代からいろんなカメラ買って、まあ、ビッグカメラとかヨドバシカメラに行って、まあ、2年に1回ぐらい買い替えてたりしましたけれども、今はもうスマホでね、めちゃめちゃ綺麗に撮れますから、私あのカメラマンとして仕事はしてますけど、一般の方が写真撮るって言った時に、今まず間違いなく勧めるのはiPhone 買ってください。 iPhone の写真綺麗に撮れますかって、まず iPhone 勧めます。特殊な撮影をするとか、何かこだわった撮影をするっていうんだったら、まあ一眼レフとかね、まあミラーレスとかいろんなカメラ、あの高級機がね必要なのかもしれませんけれども、今日常において、もうほとんどスマホで十分です。特殊な撮影をする以外はもうスマホで綺麗に撮れます。まあ、なのでですね、まだでもやっぱりそのスマホでの欠点はズームすると荒くなってしまうっていう欠点があるんですけど、もう 2,3 年もしたら一眼レフ並みにズームしても綺麗に撮れるようになったりすると、もう本当にカメラいらなくなって、それこそプロもね、iPhone 使う、iPhone とか、まあ、スマホのカメラ機能を使うようになるような時代になると思うので、まあ、ビッグカメラ、まあ、そもそもビッグカメラっていうね、カメラっていう、ヨドバシカメラ、ビッグカメラ、カメラ店がね、もはやカメラを閉館するっていう感じですけど、まあ、もしかしたらもうこの先ね、カメラっていうものがなくなっちゃうかもしれないぐらい、スマホが、ね、もうスマホのカメラ機能で十分っていう時代がもう間もなくやってくるんじゃないかなというふうに思っております。